頑張ってください。はい。ありえない目玉に。いや、目玉じゃない。潜った。ね、本当ここしか見えない。
今日は左足下がりのところでバンカーのアゴの部分に刺さってしまってトラブルがありました。結果はあまり良くなかったのでまた練習して今度はアンダーが出るように頑張りたいです。もっとアプローチとかパターがうまくとかショットが全部うまくいくように頑張りたいです。前半の7、8、9ホールで崩してしまってで後半は30台で回れたので良かったです。調子が悪かったです。良かったことは良かったことはパターが結構入ったことです。いつも70台の前半で回れる人になりたいんですけど今日はアイアンが全然悪かったのでショートアイアンの練習をたくさんしたいと思います。自分としては後半が悪くて前半は良かったので後半が悪かったので後半悪かったところを初めて回ったコースだったんですけど、ハーフでいいスコアが出たので良かったです。今日はドライバーが右に行ってしまってそれを練習で直したいと思います。それとパターが3パットが多かったのでそこを直したいです。今日は、パットがショートパットがあまりなくてちょっとスコアが悪くなっちゃったんですけど、まあショットはまあまあ良かったんで85で回ってきて、まあ、良かったなと思いました。初めてのプレーオフだったので、緊張して、ボギーだったので、次はもっといいプレーオフにしたいです。プレーオフでは、ちょっと緊張しながら、頑張って3ホールまで行ったので、負けてしまってちょっと悔しいんですけど、まあ、次頑張ればって。プレーオフになれないと思っていたんですが、慣れたから少し嬉しいけど、1位になれなくて残念です。プレーオフで負けてすごく悔しいです。来年もダイジェストで優勝したいです。すごく嬉しいです。プレーオフして1回しか勝ったことがなかったので本当にすごく嬉しい。もうバーディーパット入れるとき結構震えてたけど私ならできると思って入れました。5年生では全国3番目に入って6年生の世界で、じゃあ世界日本全国1番になりたいです。